ベスト32いけっかな、いけるかな、ベスト32。おっしゃ、ベストゼタプレイヤーリターンズ。イエーイイエーイ、 I'm ベストゼタプレイヤー in the world。 グラブルバーサスをレバレスでやるメリットって結構あって、ファジジャンが結構大事なゲームなので、ファジジャンが簡単。うわ、もう全然動かせない、これえいへえいへえ一戦なんで総裁すんだよバカタレ、このこの弾の性能でお前総裁してんじゃねえよ。俺の棒どこ、棒がないんだよ、ガチャガチャしたい、俺の棒がない、俺の棒どこだよ、あんなに愛してやまなかった俺の棒はどこにあんの、マジでよ、棒がないんだよ、もうないんだよ、もう。まあ一応マッドキャッツからレバレス出てないんで、ヒットボックスのやつ使わせてもらってますけど、ないんだよ、どこにも棒がないの、どこ、僕の棒、巨星マジかとか言って棒がない、俺なんか悪いことした、俺なんでこんなことになったの、ちょ、棒を探しに、かかってきなさい、ありました、僕の棒ありました、僕の棒ありました、見つけた、棒も手に入れて喉も潤ったし、まあ、ぼちぼち勝つでしょ、行くぞ、え、なんで繋がんないの、もうなんで繋がんないの、このゲーム勝てねえしよ、このゲーム勝てねえし、レバレスムカつくし、どっちか片方にすればよかった、棒使いて、棒使いて、もう何でもいい、勝てればいい、勝てばいい、安いが、おきたー、おいしいおいしい勝てばいい、勝てりゃいいんだよ、勝てや、方法などどうでもよいのだ。トップ32、まあ、ぶっちゃけ言うとガチで真剣に向き合えばあるかなぐらい、しかもレバーで、レバーレスでトップ32はちょっと難しいかもしんないけど、弱気っていうか、まあ、現実的なラインだよね、ちょっとレバーレスやりすぎ感あるんだけど、でもこれぐらいやってないとうまくならんから、ちょっと硬直短くない、やばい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 、バレてる、駒投げで甘えるよね、それは知ってるんですよ、ちょっと待ってよ、やべやべ死んだ、しもかく、
おおおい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 すいませんね、気持ちよくさせることができなくてすいませんね。最強だこのキャラマジでよ。いやもうやめて、なんでお前避けてんの。よいしょ、めっちゃ楽しそうやんお前。行くぞ、はい、ムカつくムーブ。はい、仕込んでいる、仕込んでいる孫さん。ちょっとボタン間違えたってマジで。ジャンプボタンと下げボタン間違えんなおい。よし、ちょっと、ちょっと、え、おいしい、削れないのに削ろうとしてくれた、ありがとう。俺トッププレイヤーだったんだけどな。ちなみにこれはジジイの妄言とかじゃなくて一応ガチ一応ガチだったんだよ本当に。本当だったんだよ、本当にトップだったんだよマジで。グランとか刀使ってるやつには負けなかったの本当に。いやでもなんかやっぱ難しいもんだね、難しいもんだね、やっぱみんな強くなってるね。でも当時やっぱりそのゼタって絶対強くなかったと思うんだけど、その一般的に強くないと言われてるキャラクターでその活躍とかをしてると映えるね、それは思ったわ。なんか弱キャラ使いってか弱キャラ使ったことってそんななかったから思わなかったけど、なんか映えるなと思ったね。映えるよね、勝ててればね。勝ててれば、でも勝つことが前提なんだけど、勝ってなければはいはい弱キャラ弱キャラみたいな感じになっちゃうんだけど、勝ってる時はやっぱその弱キャラなのに、えなんでなんでみたいな。最終的にはそのゼタ使ってる後半ゼタ強えまで言われてたから、そんな強いキャラ使って自虐してんじゃねえとか言われてっていうのもあったね。そう思わせたら勝ちじゃない。ハイタにも言ってた、弱キャラで勝つことによる賞賛シャワー癖になると。賞賛シャワーは癖になるんだけど、賞賛シャワーってさ、結局さ、その賞賛は得られるけどさ、本当に勝ちたい大会とかで別に勝ってないんだわ。例えば賞賛シャワーはすげえ得られるけど、カプコンカップ勝ってませんとか、カプコンカップに出られませんみたいなのってなんか意味のなさを感じちゃうから、だったらカプコンカップに出れるようなキャラクターをまず使うべきだっていう風に思っちゃうよね。そうだ、まず土俵に上がらなければいけないっていうね。だからまああんまり評価されてなかったキャラクターが自分が使うことによって強キャラ扱いされるようになるっていうのがまあ一番いいパターンだよね。